ミサゴは大物を狙いすぎて溺れ死ぬ。ミサゴは鷹の仲間です。鋭い爪やくちばしで他の生き物を捕まえて食べます。その獲物の 99% は魚です。彼らは海や川の上空30メートル付近をぐるぐると回りながら飛んでいます。こうして水面近くを泳ぐ魚を探しているのです。そして獲物を見つけるとものすごい速さでダイブします。鋭い爪で魚の体を串刺しにして巣まで持ち帰って食べるのです。ただ前に狙った魚が重すぎて運べないこともあります。しかも魚に食い込んだ爪が外れず、そのまま水の中に引きずり込まれて溺れ死ぬこともあるようです。白頭鷲は巣を巨大化させすぎる。白頭鷲の夫婦は一生をかけて巣作りに励みます。彼らが求めるのはとにもかくにも大きいことです。そのため巣はどんどん重くなり、ついには枝が折れて木から落ちることもあります。どれくらい巨大化するのかというと、史上最大の巣としては幅 2.7 メートル、高さ6メートル、重さ 1.8 トンという記録が残っています。パフィンはしょっちゅう事故る。パフィンはその見た目からペンギンの仲間と思われがちですが、全く違います。彼らはウミスズメという海で暮らす鳥の仲間です。ペンギンと違い空を飛ぶことができるのです。さらに海に潜って魚を捕ることもできます。顔と同じくらい大きなくちばしは口がギザギザになっていて、一度に30匹もの小魚を加えられるそうです。このように海で魚を捕り華麗に空を飛ぶ彼らですが、最後の着地でこけまくります。仲間に当たったり崖から滑り落ちたり、せっかく取った魚が無駄になることもしばしばあるようです。単調の赤い頭は丸まる。単調は昔の千円札にも描かれていた日本を代表する鶴の仲間です。漢字で単は赤い色、頂はてっぺんを表します。その名の通り頭のてっぺんだけ真っ赤な彼らですが、実はこれ赤い毛が生えているわけではありません。赤い肌が見えている、つまり腫れているのです。赤く見える理由は皮膚が薄くて血の色が透けて見えているからです。しかも小さな肉のコブが何百個も集まってできています。人間でいうと頭がボコボコの落ち武者みたいなものなのですが、それでも上品さを失わないところがさすが日本代表です。七面鳥はギリギリで生きている。クリスマスに食べる鳥として有名な七面鳥、実は人間だったら即入院レベルの超不健康な体質をしています。それはズバリ高血圧です。人間の最高血圧は 120mmHg ぐらいですが、彼らの血圧は3倍以上の 400mmHg もあります。この数値は動物界ナンバーワンです。鳥の仲間は体に対して心臓が大きく血圧は高めです。中でも七面鳥は血液がドロドロしているので、全身に血を送るために心臓が強い力で押し出す必要があるのです。いつも青白い顔をしているので、血が通っているか心配になります。カラスは頭が良すぎて、カラスの賢さは鳥の中でもピカイチです。例えばオーストラリアのカラスは幼虫を取るために小枝を削って槍や釣り針を作ります。また日本のカラスも公園の水道の蛇口をひねって水を飲んだり、車に木の実を引かせて中身を食べたりします。しかしその頭の良さが悪いように働くこともあります。鹿の耳にうんこを詰めて遊ぶカラスや、線路の上に小石を置いて電車が踏むのを楽しむカラスもいるようです。鹿はいい迷惑ですし、大きい石は大事故につながりかねません。カラスと他の生き物の戦いはまだまだ続きそうです。フラミンゴの体が赤いのは丸々のせい。長い足、くの字型のくちばし、そして綺麗な赤色の羽がフラミンゴの特徴です。でも実は生まれたばかりのヒナは真っ白で、大きくなるにつれて少しずつ赤くなっていくのです。赤くなる秘密は両親から口移しでもらうフラミンゴミルクという赤い液体です。この液体に含まれるカロテンという色素が羽を色づかせるのです。逆に両親はヒナに色素をあげてしまうため、だんだんと白くなります。フラミンゴの世界では白い羽は持てないらしく、子育ての後はカロテンを含む卵巣をせっせと食べて必死に羽の色を元に戻します。泣きたくても泣けない鶏がいる。夜明けとともにコケコッコーと元気に鳴く鶏ですが、好き勝手に泣いているわけではありません。実は強いものから順番に泣いているのです。鶏は何羽か集まるとお互いにつつき合って強さの順位を決めます。順位が決まると初めに一番強いものが泣き、次に2番目3番目と強い順に泣いていくのです。弱い鶏は泣くことが許されず、強いもののコケコッコーを聞きながら朝日を眺めるしかありません。一見能天気で何も考えてないような鶏ですが、その社会は超体育系なのです。アホウドリは自分のうんこで国を作られた。童話のヘンゼルとグレーテルにはお菓子でできた家が出てきますが、地球の太平洋にはうんこでできた島があります。この島はオーストラリアの北東にあり、アホウドリが何百年も
サンゴ礁の上にうんこをしまくった結果、うんこがカチカチに固まってできました。その大きさは東京ドーム約450個分です。そこに人が住み、ナウル共和国という立派な国になっています。しかも国民の生活もうんこ頼りです。輪鉱石といううんこの残骸を売って生活をしています。自分のうんこを使われまくっているアホウドリは一体どんな気持ちなのでしょうか。キツツキは車が衝突したくらいの衝撃を受けている。キツツキといえばくちばしをコンコンと木に打ちつけ穴を開けることで有名です。その速さはなんと1秒間に20回、つまり1コンあたり 0.05 秒のスピードで木を削っているのです。その時に頭にかかる力はなんと重力の100倍です。これは人間であれば頭にトラックがぶつかった時と同じくらいの衝撃だそうです。一応長い舌が頭の骨を囲んで保護しているほか、脳が小さいことから致命的なダメージは受けないようですが、そもそも脳が小さくなければそんなバカな真似はしない気もします。軍艦鳥はもっぱら盗みで生きている。軍艦鳥という強そうな名前は他の鳥を襲うことから命名されました。彼らは海の上をパトロールして魚を捕らえた鳥を見つけると追いかけ回して吐き出させます。鳥には歯がないため飲み込まれた魚は形をとどめており、それを食べるのです。こんなことをするのは海鳥なのに泳ぐことも水面に浮かぶこともできないからです。魚を捕るには水面ギリギリを飛ばなければなりませんが、それは彼らにとって非常に危険な行為です。そのため他の鳥から横取りしなければ十分な量を食べることができないのです。おしどりの夫婦は実は仲の良い夫婦のことをおしどり夫婦ということがあります。この言葉は繁殖期におしどりのオスとメスがピタリと寄り添っている様子から生まれました。しかし実はおしどりのオスは交尾が済んだらどこかへと消えてしまいます。次の年になるとおしどりは再びペアを作りますが、大抵前の年とは違う相手を選びます。鳥類には一生同じ相手と添い遂げるものも少なくないのですが、厳しい自然界で子孫を残すためにはこれも仕方のないことなのでしょう。おしどりの世界にも大人の事情がいろいろあるのです。アホウドリはアホみたいに捕まりやすい。翼を広げると2メートルを超え、ほとんど羽ばたかずに数千キロもの距離を飛ぶアホウドリは鳥の中でもトップクラスの飛行能力です。でも地上ではアホみたいに簡単に捕まえられてしまいます。理由はその大きすぎる体です。体が重く動きが鈍い上に飛び立つ時は長い助走が必要になります。さらには絶海の孤島に住んでいるため人間に対する警戒心が薄いのも災いしました。船乗りたちの間でアホみたいに捕まえやすい鳥がいると話題になり、羽毛を取るために乱獲されるようになりました。一時は絶滅寸前まで数が減ってしまった不憫な鳥なのです。ハシビロコウはひたすら待ちの姿勢。大型の鳥のハシビロコウはとにかく動かないことで有名です。素早く動いて虫や魚を捕まえるのではなく、動かないことで周りの風景に溶け込んで隙を狙うという戦法を取ります。廃魚という大型の魚を好んで食べますが、その狩りの方法は魚が水面に顔を出すまでひたすら待つというもの。大雨が降っても水面を見つめてじっとしてます。まるで泣かぬなら泣くまで待とうホトトギスを座右の銘としているかのようです。獲物の消化にも時間がかかるため、彼らは魚を捕まえた後もやっぱりじっとしてます。カラスは嫌いな人間の顔を忘れない。アメリカのワシントン大学の実験によって、カラスは自分に嫌なことをした人間の顔をしっかり覚えていて、嫌いな人間だけをピンポイントで襲うことが確認されました。その上彼らは他のカラスにあいつをやっつけようぜと協力まで求め、集団で攻撃することもあるそうです。ダチョウは脳みそが目玉より小さい。ダチョウは世界最大の鳥で、あらゆるサイズが規格外です。頭までの高さ 2.4 メートル、体重150キロにもなる巨大な体は文句なしに鳥類ナンバーワンです。卵の重さも 1.5 キロあり、その黄身は世界最大の細胞でもあります。当然体のパーツも大きく、目玉だけでも直径5センチ、重さは60グラムあります。これは鶏の卵とちょうど同じくらいの大きさです。こうなると脳みそもさぞかし大きそうなものですが、脳みそはたった 40g しかありません。つまり目玉以下です。頭の良さは脳の大きさだけでは決まりませんが、実際ダチョウはかなり記憶力が悪いそうです。フラミンゴが片足立ちをする理由は、フラミンゴといえば片足で立つ美しい姿が有名ですが、この理由には2つの説があります。一つは片足立ちの姿勢が楽だという説。不安定そうに見えますが意外とどっしりしていて、疲れたら足を交代するそうです。もう一つは足が冷たいという説。フラミンゴは卵巣を食べるため湖の浅瀬で生活しています。水につけっぱなしだと冷たいので、交互に足を上げてお腹の熱で温めているというのです。冷たいなら湖から出れば良さそうなものですが、敵の多い陸に上がるくらいなら
冷たさを我慢した方がマシなのでしょう。オオトウゾクカモメは罪深い。オオトウゾクカモメは10月頃になると南極にやってきて、ペンギンたちの巣がよく見える岩場に巣を作ります。そして犯人を張り込む刑事のようにペンギンたちをじっと観察するのですが、やることはむしろ犯人側です。親ペンギンが巣から離れた隙に卵やヒナを奪うのです。さらに他のカモメやウミガラスが魚を捕まえるとくちばしでつついて攻撃、たまらず手放した魚を横取りして食べることもしばしばというから極悪です。その名の通り、彼らは鳥界の大盗賊の名前を背負って過酷な自然界を今日も生きています。フクロウは短足だと思っている人はよく聞いてくれ。フクロウはふわりと羽ばたき、音もなく近づいて獲物をさらうのが得意だ。フクロウが無音で止まるのは、体に対して翼が大きいのと、足や指にまで羽毛が生えているおかげ。この羽毛のおかげで、少ない羽ばたきでもスーッと空を飛べるんだ。しかし体全体が羽毛に隠れた結果、めちゃくちゃ短足に見える羽目になったんだ。足元の羽毛をスカートのようにまくり上げると、長い美脚が現れるんだ。